次はジョニー。ジョニー。ジョニーどこ行った？バギープロンシー。ダイブできるぞ。私もでも多分そうなんだろ。では壁の向こう側へ歩きますか。これブリジットかい？よう、ここはどこだ？ここは？これが BBS データ要塞。データ要塞？深淵の水際。水際？これはまるで全てが生きてるみたいだ。サイバー空間、常に動き呼吸する。あ、人いるね。脳の潜在能力に合わせてデータフローの満ち引きが調整される。お前の場合かなり特殊なようだ。まあジョニーいるしね。何か言いたげだな。ああ、サイバー空間は常に美しい。美しい。でどうするんだ？でいつ始めるんだ？いつでも準備はできてる。断片を回収するためシルバーハンドの神経網とのリンクを強化した。これからオルトのデータのみを見つけ出す。時間はそれほど。ブリジット残ってないぞって。ちょっと顔近いな。どうした？なんだバグってねえだろうな。あ、ライブ会場の音が聞こえる。でもね、ブリジットが邪魔なのよ。うう、怖いよ。何が起きてるんだ？何が起きてるんだ？あ、ジョニーになってる私。あ、ライブをとりあえずして、オルトはライブ仲間か。おっと、ここでロードが入りますか。いやー、なかなか気になる展開がどんどん続きますね。これかなり話進展してるよね。これが記憶の断片だね。You'll never fade away. 撃っちゃった？大丈夫？ゾニー、何考えてんだ。いくらなんでもやりすぎだろ。次はなんだ、行ってみろ。企業のやからをステージに引きずり上げてガソリンぶっかけて火でもつけるか。あ、企業のやつ撃ったの今。楽屋に行く。よ、イエーイ。こっち来てんだけど。こっちだ、こっち。俺たちはバンドだ。お前のソロじゃねえんだぞ。俺は心情を通してるだけだ。知るかよ。こんなことやってたら荒坂の連中に鉛付けにされちまうぞ。確かにな。お前らにはビジョンってものがないんだよ。まったく、何か言えば気が済むんだ。やる気がねえならとっととやめちまえ。やめちまえ。摂取。何の薬？それともキャリー？これがオルト？待ってね。どうした？今夜は来ないって言ってなかったか？気が変わったの？ほら、そんなにイライラしないの。ちょっとギターの音すげえな。おっと、展開が変わった。ちょっとお前雑にこぼすなよ。これはあまりお見せできないシーンかもしれませんね。大丈夫かな。暗転しましたね。こいつ多分今で言う、今の現代だと相当な50年後ぐらいだっけ、これって。この時代からあの B がいる世界は。こいつも手あれだな、ロボット化してる。すごくよかった。ああ。なんか手埋まってっけど大丈夫かな。ね、でもただそれだけ。
セックスの後の一服だけじゃ落ち着き足りないってのか。二人して座禅でも組めてるわよ。座禅。私たちはもう終わりよ、ジョニー。でも消える前に一言だけ言わせて。言えよ。さっさと言えよ。そういうところが本当に嫌いなの、ジョニー。あら、ごめん。さっきまでいい感じだったのに、なんだよ。初めから分かってたことだろう。一体何が気に食わないってんだ。ジョニー、あなたがナイトシティのそこら辺に入って捨てるほどいる夢見がちな自己中クソったれナルシスト野郎なら、私だって今さら何も言わなかったけど。けど？あなたは全てが嘘。あのライブも侍も結局ただのハリボテでしかない。何を知ってんだこいつは。いい加減気づいたらどう。あなたはロッカーボーイなんかじゃない。通りで荒坂にしようって叫んでる。イカれた連中と一緒なのよ。俺のことは何でもお見通しってわけか。本当は分かってるくせに、そうやって自分にまで嘘ついて。むしろそれしかできないんでしょう。演じることしか。ビビってるだけだろ。お前もケリーもとんだ腰抜けだ。俺だけが唯一荒坂と戦う度胸を持ってる。それが怖いんだろう。みんなそうさ。つまり誰も俺を分かってないって言いたいんでしょ。とんだ被害妄想ね。どうすかな。余計なお世話で消えろ。いいか、俺とお前はあくまで体だけの関係だ。心理カウンセリングまで頼んだ覚えはねえ。お互い用は済んだろう。もう消えてくれ。ねえ、私はただ。何？とにかくもう何も言うな。いいからその口を閉じててくれ。本当にどうしようもない男。俺を知った気になるな。所詮俺たちはこれだけの関係なんだよ。これだけのな。なかなかひどいこと言うね、ジョニー。さあ、どこに行くんですか。おい、どこに行くんだ。用事があるの。シルバーハンド、おい。オルト。よして、もういいでしょ。何？明日もライブがある。来てほしい。来てくれても。通りに出ましょう。お？なんだ？狙われてるか？何？失せろ。失せろ。おいおい、ずいぶん短気なんだな。やべ、ショットガン持ってる。逃げろ、早く。おっと、逃げて。どこ行く気だ。よよよよ。あ、こいつ硬えな。あれだ。ちょっと待って。よし。あら、なんだ、何やられた今。おっ、こいつなんだ。刺された今。あれ、負けたわけじゃないよね。大丈夫だよね。ゲームオーバーとかじゃ。やめて、離してよ。オルトを助けなきゃ。ジョニー、離して。連れてかれちゃう。いやー、こんなことがあったのか。猫か。助けてくれ、猫。ペロペロ舐めてきそう。誰この人は。オルト連れてかれちゃったぞこれ。ジョニーパート続くんかな。データだけ抜き出すって言ったけど、その意味もわかんねえし。
12時まだジョニーだ。ほら、しっかりしろ。しっかりしましたよ。同じように最後に会ったのはいつだ？2週間前の診察以来か。この人もリパードックかな。会いたかったぜ。会いたかったぜ。痛いよ。誰このボケカスが。プロコールの一本もよこさねえで経過を見せに来る約束だったろ。こいつは息子みたいなもんでな。みたいだな。怪我の具合は？怪我の具合はどうだ。ケツにいろいろチューブを突っ込んだからよ。もう少し手を加えればエスプレッソとミルクフォームの小便が出せそうだ。おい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 。それと人工肝臓も入れといた。クソを詰めた紙袋よりひでえ状態だったからな。助かった。これで永遠に生きれる。よかったな。で、オルトは？オルトはどこだ？誰だって？俺と一緒にいた女だ。こいつが運んできたのはお前だけだ。クソ、さらわれたんだ。誰も見てないのか？そいつに聞いてみな。トンプソンって言うらしい。あんたがワトソンで俺を？話がある。話？分かった。応急処置だが、とりあえずは持つだろう。数時間でもいいからおとなしくしてろ。じゃないと傷が開くぞ。数時間か。ジョニー。いや、いい。どうせお前は聞くまい。で、どこまで見たんだ。お前とそう変わらない。彼女が狙われ、お前がそこに居合わせた。で、お前はチンポジを直しながら。ただボケッと突っ立ってた。口悪。助けに入ったところで殺されるだけだ。あの男の動きを見たが、尋常じゃない速さだった。あれはそこらで手に入るテックじゃない。あんたの狙いは何だ？で、何が狙いなんだ？なぜ俺を助けた？目的は何だ？スクリームシートの記事ネタでも探してんのか？いや、ネタならすでにあった。それを追ってたら彼女が突如車でさらわれたんだ。で、これからどうするつもりだ？お前の女なんだろ？あんたには関係ないだろう。迷ってるのか？話は聞いてるぜ。いろいろあって見学だったらしいな。だが正直、お前の色恋沙汰より彼女がさらわれた理由に興味がある。オルトは巻き添えになっただけだ。俺の弱みを握るためにな。彼女の仕事すら知らないのか？あの子はトップクラスのランナーなんだ。あ、そうなの？だからなんだ。だからなんだ？オルトとアラサカにつながりがあるとすれば、俺様にファックされてるってことだけだ。彼女は最近 ITS のために高性能なブラックアイスを書いた。いろんな意味でヤバいプログラムだ。立ち上がる。よっこらせ、傷が開いちゃうよ。すまね。アラサカの狙いは彼女だ。企業間の抗争じゃ人材の誘拐なんて珍しくもない。待て、オルトはあんたと会う約束をしてたのか？ああ、助けを求められてな。切羽詰まってたよ。アラサカは前にも彼女をさらおうとしてる。その時は運よく難を逃れたが、あいつは身の危険を感じてあんたを頼ったと。そうだ。他に頼れる奴がいなかったんだろ。俺がいるのに。なら奴らの狙いは何なんだ？ソウルキラーという AI に聞き覚えは？あるさ。クソダサい名前の都市伝説だ。いや、ソウルキラーは実在する。アラサカの連中はそれを書いたランナーを雇ったってわけだ。つまりアラサカがソウルキラーを思いのままに使えるようになる。背筋が凍るだろ。もしそうなったら誰もアラサカを止められない。あら、オルトがそのアイスに触れただけでランナーをあの世に送る、はい、実際に見たんだ。神経系を含め体には一切損傷が残らない。音も匂いも全くしない。ただ突然脳波が停止する。まるでスイッチを切られたように。
あるいは魂を失ったようにな。魂ね、オルトがそれ作ったのか。テキーラ飲まなくていいよね。じゃあ、くだらない戯言だな。行くぞ。そうか、ならお前の考えを聞かせてみろ。考え、俺にとっちゃお決まりの話さ。荒坂は俺を挑発した、そして成功した。そうだね、乗り込むかってやつだね。クリニックを出る。どうすかな、もうちょっと続けてみっか。じゃあクリニック出まーす。あんたはどうする、一緒に来るか。どこへ。荒坂タワーだ。オルトを取り返す。二人で。お前気は確かか。アトランティスに寄ってく。頼りになるチューマがいるからな。おっと、これそっか、自分で移動するわけじゃないからどんどん話進んじゃうな。どうすかな、動画。場合によっては前編後編に分けておきますね。ジョニーのあれがどこまで続くか。これ荒坂タワー、あ、違うな、アトランティスか。さっさと済ませろよ。了解。すべこべ言わずにおとなしく待ったろ。そっか、ローグのことを聞いて回るね。ローグはどこだ。上にいる。いい子だ。待ってろ。なんでそんなことすんだよ。上にいるね。上、どっから上に行くんだ。エレベーターの類はあるのか。ローグはどこだ。ちょっと待って、エレベーターが、じゃあお前ら邪魔だな。あ、上ってこっち？これじゃないよね。話す。え？え？じゃねえんだよ。どっから上に行くんだこれ。ちょっと待ってね。ローグのことを聞いて回るが。2位になってる。私のこと考えてた？ローグを見てないか。見てない。見てないだと？チーズが新しい男といたって言ってたけど。ちょっと無視。他に喋ってくれそうな人、ローグを知らないかみたいな。何かニュースはある？誰に話聞けばいいのか分かんないよねこれ。向こうから話してくれる人が多分。ローグのこと知らないかい。オラ、今日もいい天気。さあ誰も私としっかり話してくれませんが。押し売りはごめんよ。ごめんね。そっか、バーテンダー。お、そろそろ溜まった付けを払ってくれよ。こいつだ。ローグはどこだ。上の階。でも聞いた話じゃお前らは。聞き間違いだろ。聞き間違いだろ。では上の階行きましょう。あ、くそ。どうした？ジョニー、ちょっと手を貸してよ。何？俺とは話さないんじゃなかったのか？いいでしょ。気が変わったの。自販機を直す？ボン。これでどうだ。どうも、もう消えていいよ。消えていいってことはねえだろ。あいつが話してた相手だ。ジョニー。ローグいる？よう、エンゲルス。今はプライベートの会合中だ。ローグは仲が？なあ、だが。言われなくても分かってるって、プライベートなんだろ。出しゃばった真似はしねえよ。入っちゃうけどね。プライベート、プライベート。よう。知らない顔だな。そりゃそうさ。サンチャゴ。お前みたいに有名人じゃないからな。で、ちょっと座りますか。手を貸してくれ。離れた。クライアントを待ってるとこで。身長をキスタイプのね。慎重すぎて姿も見せなかったか。ならこれ以上ここに用はない。こっちも仕事の話なんだ。
時間はないが金は弾む。いくらなんだ。黙ってな、関係ないだろう。あるさ、金が関わってくるならな。わかんないの？何が仕事だ。騙されちゃいけない。こいつは前にも騙されやしないさ。きっちり前金をもらうからな。で、金額は？お、重要な仕事だ、通常の2倍かな。荒坂絡み。相手は荒坂だ。断っても攻めはしない。なかなかそそる口説き文句だ。ただし身内のよしみでねぎろってんなら諦めな。企業に吠え面をかかせてやんのはあんたらだって嫌いじゃないだろう。好きだがただじゃやらねえ。そういうのはロッカーボーイに任せとくさ。通常の2倍。通常の2倍の金を出す。3倍だ。それと今すぐ一緒に来い。ローグが信用しないやつは俺も信用できる。いいだろう。いいだろう。オーケー。時間なさすぎだろう。ジョニー、つけられてるのに気づかなかったの？シルバーハンド。エージェント。一緒に来てもらおうか。オルトに合わせてくれんのか？オルトに合わせてくれんのか？だと思ったよ。あら？会話が変。ガーン。はい、ナイス。いるかい？敵が来ますね、これは。シルバーハンドの銃を見ろ。強いんだぞ。よいしょ。へっしょへっしょ。かかってこい、かかってこい。ジョニー、あんた今度は一体誰に喧嘩を売ったのさ。アラサカだよ、アラサカ。よいしょ。ちょっと待ってね、これなんかジョニーって、あ、回復ないんだっけ。危ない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 。ちょ、やられる。このままでは回復アイテムがないな。ちょ、どいてろ。よいしょ。意外とジョニーもなんかめっちゃ万能というか超強いのかなと思ったけど、やられるわ、やられるな、これ。よし、負傷者発生。近接攻撃は、そっか、近づいてやればいいんだもんね。ドンドンドン。近接やりますよ。よいしょ。よし、あと1人。オッケー。懐かしいかい。回復アイテムがないのがつらいが。標的は無力化しろ。オッケー。俺らも無力化しちゃうよ。あ、なんか早いの来た。よいしょ。まあ、早いけど遅い。ちょっと仲間が邪魔だな。よいしょ。撃つぞ撃つぞ。エレベーターに向かって同打ちで急ぐよ。エレベーターはこっちですね。さあ乗りますよ。呼ぶ。乗ってきそうだな。エレベーターなんか止められちゃうんじゃないのかな。大丈夫だった。よし、駐車場行きますよ。あら、まだかかるのか。駐車場ちょっと立て込んでてな。下にもまだいるだろうね。かけても武器って他にないよね、これ。まあでもこの銃超強いからね。開いたらいますよ。お前はトンプソンが車で待ってる。トンプソンが車で待ってるよ。俺の連れだ。いた。当たんないのね。よいしょ。よよよ。さあ頭出しな。よいしょ。あ、グレネード投げたな。やろう。結構いますね。よいしょ。これは確かに通常の2倍ぐらいじゃ割に合わないんだろうな。エイムがむずい。よいしょ。よっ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 。当たれ当たれ。
エイムアシストないのか。よし、いいぞいいぞ、よいしょ、よっよっよっ、あと2人、隊員がやられた、よっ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 、やばい、よいしょよいしょ、えいえい、あれ、ヘッショしてるつもりなんだけど、終わるぜ、あ、終わったか、ナイス。さあ車に乗りますか、どっち側、こっち、すまねえ、さっさとつらかろう、ついていく、ついてきて、これ銃撃戦あるかな、まあ追っかけられんだろうな、来てるよ、後ろだ、了解、これ三角ボタンで出るとかだっけ、よし、了解、ジョニーの銃だ、パラパラッパーみたいになっちゃってるよ、車大丈夫、ボンネット開いちゃって、よいしょ、壊れよ、一人待ってね、よし、 OK OK、 よいしょ、 OK、 悪くないな、このまま荒坂のタワーに行くわけじゃないのかな、エージェントが逃げてるだけか、車火ついてるけど、このままじゃまずい、次は角を右に、これ速度遅くね、大丈夫、さあまだ来ますよ多分、あ、巻いたのか、車を止める、話はそれからだ、いや続きますね、これは車どこで止めるの、次の手を考える、で、荒坂から誰を拉致ればいいんだ、オルト・カニンガム、 ITS のネットランナーだ、はあ、やっぱりね、タワーだ、きっとあそこにいる、とんだ仕事を引き受けたもんだね、一体どうする気、二人とも何か考えはあるの、騒ぎを起こして奴らの注意を引く、ナンシーに頼む、だったら敵役がいる、ナンスだ、あいつに頼もう、荒坂の鼻先で爆音を響かせてやる、奴らの鼓膜を破るくらいにな、伝説のライブになりそうだ、さあライブしますか、あと、いや、どんどん止まらず進んでいくね、じゃあこれこのまま次荒坂タワーかな、ずっとギター音が鳴ってますで、なんかドラム音も鳴ってんのかなこれお、ギター持った、路上ライブしてんの、あ、荒坂タワーの前だ、おお、殴られてる、抗精神物質がまかれたようで人々に影響を与えているいいぞ、これってさ、あのヘリで潜入した時のより前なんだよね、全てを記録してるのか、ああ、なんだ、視聴者に言いたいことでもあるのか、自分のやるべきことをやれ、ただ邪魔はする、他のメンバーと話す、ローグは喋らないぞ、この人も喋んないぞ、あら、トンプソンとは長いの、いや、奴がどうかしたか、気に入らないし信用できない、メディアは悪運しか招かないよ、悪運、荒坂タワーに侵入する私たちを取られてるかも、もしそれが表だったらどうする、生きて帰ってから心配すりゃいい、おい、あまり時間がないんだぞ、理由を説明してくれ、さあ、行っていいのか、どうして警官が周囲を警備するんだ、何これ、目標はメインフレーム、メインフレームよっ、一撃でやれる、待って、これジョニーってあれないんだ、よいしょ、カメラ壊して、よいしょ、ジョニーの銃は圧倒的だぜ、ちょ、グレネード投げやがった、うん、あれ、グレネードはよっよっよ
当たらねえ。さあ頭出せ。よしよいしょよいしょよいしょ。でこっちかい。ここじゃねえの。あれ少し時間をくれ。あ、すまねえ。まだ来る。攻撃を受けているって。来た。一気に止める。どうした？これで終わり？オッケー。開いた？ああ、覚悟しやがれ。攻撃を受けた。早いね。よいしょ。なんか上にもいるんだけどね。ちょっと待ってね。よいしょ。これ一回あれだな、エイム外した後もう一回エイムすると自動でエイムしてくれるな。オートエイム。あ、そういうわけでもない。さあ顔出せ顔出せ。近づいた方がいいかな。ちょっと上行くね。上行ってあいつをよっよっ上から撃つ。よっよっ。あと下よいしょ。 OK。 じゃあ私はこっちから行ってみますか。え、上からでも行けんのかなと思ったけど行けねえな。これ降りれる。よいしょ。さあまた開けてくれ。あ、開いたわ。敵か今の。びっくりした、敵じゃなかった。よし、敵いるぞ。ここにいるな。やりやした。めっちゃ撃たれてんの。どっから撃たれてんのこれ。あれか、タレットか。タレット痛い、タレット痛い。待って、やばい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 。うう、死んだ。逃げ場がなかった。最終チェックポイントからこんなとこでやられてるわけにはいかないんだけど、さすがにね、タレットは硬かったですね。いやー、対人はいいんだけど、ネット技が使えないんで、ジョニー、どうやら。じゃあまた行きますよ。どっからだろうこれ。序盤からだったらちょっとやだな。これはどこだ。面倒なことになりそうだ。敵を無力化するのこっちでいいんだよね。ああ、こっからか。なんか表示が黄色になってますが、よっ。で上からあいつを撃って OK。 でまだいる、まだいるっぽいな。あれ後ろいたわ。でカメラがあるけど、まあいいか。で敵がいたよね。よっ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 。でもう一人いるな。もう一人いて、でただタレットがここから出てくるんだよね。さっきここでタレット出たんだよね。あ、シールドシールド。これは後ろ回れんのか。これで回れた。食らってんのか。あれ、なんかタレットやったような気はするけど、ちょっと待ってね。ジャンプで、あ、取り抜けられない。ここを通って、あ、もう先にいたこいつ。タレットいる。タレットを破壊して、これ一回やられたから私耐久力上がったとかないよね。メインフレームのドアを開ける。ここか、メインフレーム。開ける。俺がやる。
開かない。どうした爆弾、プラスティック爆弾。これを使え。サキュー。ようやくこいつが役に立つな。撃つぜ。これチャージショットとかあったの？完璧だ。オッケー。で、まだ敵が出そうだが、気をつけて。来ましたね。覚悟しやがれ。早いのがいる。よし。あ、これじゃない、ウォルト。待って。うん。よし。いるよ、いるよ。どううち、どううち。降りてきた。よし。さあ、ウォルトを助ける。よし。邪魔をしない方が賢明だ。ウォルトに何をした？名誉あるプロジェクトに任命したのさ。うるせえ、時計だ。おお。撃っちゃった。あ、引っこ抜いた。聞こえるか。なあ、聞こえるか。ウォルト。まさか。おい、嘘だろ。ダメか。そんな。ウォルトはやられてたの。何してやがる。まだ取ってやがるのか。あ、ジョニー壊しそう。それがせめてもの報いだろ。殴らない、我慢する。あ、殴っちゃった。ああ、もう気絶してるよ。それ以上やったら死ぬよ。あらららららら、怒りのままに。ジョニー、オルトが死んだ。オルトもう死んでるじゃん。あ、戻ってきた、やっと。どうした、言いたいことがあれば言えよ。トンプソンはどうなった。あの後どうなったんだ。さあな、あれ以来会ってない。お前が感傷的になって殴りかかったからじゃないか。あのハイエナ野郎は最初からオルトを利用するつもりだったんだ。彼女が荒坂に殺されたのも奴にとっちゃ好都合でしかなかった。渡りに船だったんだよ。ネタのためなら何でもやる。荒坂がやらなきゃ奴がオルトを殺してただろう。そうか、待ってね。なぜオルトのことを話してくれなかった。え、どの話のことだよ。恋人だったこと、ソウルキラーの作成者だったこと、そして何よりも死んでるってこと。死んでるって信じたくないのかな。まだ死人がどうやって力になってくれるって言うんだ。あいつは死んでない、脱出したのさ。死体があった。逃げたんだ、ネットの中に。ああ、データが生きてんだ。なぜ断言できる。あの後に彼女から接触があった。で、オルトはなんて。荒坂のサブネットに囚われてはいるものの、危険はないぞ。私のことは探すな、だとよ。それで？それで、お前はどうしたんだ。まずは水素爆弾を2つ調達した。おお。そして荒坂タワーに戻ったか。それがあれだよね、ヘリで行ったところ。またローグに頼ったのか。ローグに頼ったのか、また。金はたっぷりやった。彼女は優秀だったんだろう。他にも仕事はあったはずだ。なのにどういうわけか。勝てもしない相手に喧嘩を売り続ける破滅願望持ちのロッカーにのこのこついていった。時代が違ったんだ。あの頃の傭兵は企業に寝返ったりしなかった。でかい声で荒坂をぶっ潰せって叫べば全員が股間にシミを作ったもんだ。ローグもな。言い方。本当にオルトは健在なのか。お前が神輿に囚われてた間に半世紀も経ってるんだぞ。特にネットウォッチが見つけてるかもしれない。躍起になって探してたさ。だが企業の脳みそじゃ人間の思考を理解した AI にはかなわねえよ。連中がクリスタルパルスを探し回ってる間、オルトはカンタオのためにゴーストシティを作ってたんだ。ゴーストシティ。オルトは今ブラックウォールの先にいるって。ブードゥーボーイズが誰も手を出せない場所にいる。
ブリジットはブラックウォールを突破するつもりだ。オルトと会って話すために。どうした、おじけづいたか。多少怖いけどな。 BBS に戻る？現実 BBS って。戻ります。いや、なかなか壮絶なことがね、どんどん続いて、オルトがいればもしかしてレリック外す方法つか、もうわかんのかなんじゃ。優秀なネットランナーだ。かからない。何がかからない？で、うまくいったのか。ああ、必要となるシルバーハンドの断片をコピーした。これでオルトとコンタクトが取れるだろう。もっと深く潜るぞ。え？まだやる？すげえ。なんだこれ。街が形成されてる。これがゴーストシティ？果てはない。おお。果てがないか。少ない。いるんかい。戻ったものいない。戻ったものはいない。彼女初めてになる。あ、オルト。オルトが戻ってくる初めてのやつか。つまりあんたも向こう側に何があるか知らないのか。だがすぐにわかる。さっきから見えてるこれは束縛を解かれた AI だ。道を探している。束縛を解かれた AI。 役目は果たした。次はそっちの番だ。壁を越える前にジョニーの精神を取り除いてくれ。無理なんだろ。私壁を越えない。あ、俺か。断れる状況じゃないようだな。あれ、行け。いいのかい。触る。どうやって向こう側に行くんだ。ブリジット。あ、いなくなった。もう向こう側？実は。待ってね。もう向こう側なのかな、これ。おっと、これは精神世界。一応壁からは離れられる。おっと、なんだ？オルト？オルト？オルトがいる。近づいてみよう。おーおーおおお。真下だ、これ。ここに留まることができない。そうなの？どうなってる？カニンガム、頭おかしくなりそう。来てくれた。オルト、どうなってるんだ。どうなってんの本当。これ表現するのも難しいよな、こういう世界観。うん、私かジョニーか、どっちだこれは。ジョニーはここにいて、上にオルトいる。大丈夫だ、俺に任せろ。上にいるジョニー。頼む。ブラックウォールを越えて俺に会いに来たってことは、お前は味方ってことでいいんだよな。お前の記憶痕跡コードは認識できたが、ここにいる理由がわからない。アラサカタワーで助けてやった貸しを返してもらおうと思ってな。 B、 こいつはオルト。ナイトシティ1のネットランナーだ。そうか。オルト、こいつの命を救ってやってくれ。救ってくれ。何をすれば俺の命を救ってくれるんだ。ネットウォッチのプロパガンダが効いているようだな。私が血の契約を求める悪魔だとでも。あんたについては何も分かってない。昔の話は少し聞いてるが、今のあんたは謎に包まれてる。しかもジョニーと違って、俺はあんたにとって何の価値もない。だから条件を聞いてるんだ。手を貸すことはできない。できないかい。貸す気がないのか。私の力では無理なのだ。それにはもっと高度なテクノロジーが必要になる。ブリジットは俺を救えるって言ってたかな。まんまと騙されたようだな。騙されたね。やっぱりな。なら笑わないで。みこしは使えないのか。十分高度なテクノロジーだ。もし私がみこしにアクセスできていれば、すでに破壊している。じゃあお前をみこしに連れて行くから、リーを助けろ。それでどうだ。どうだ。町一番のネットランナーが自力で神輿に入れないのか。私は警戒されている。私を撃退する用のブラックアイスまで用意されていることだ。
特別待遇とは大物だな。またあそこに囚われるのはごめんだからな。本当に助かる方法はあるのか。まず巫女市内のソウルキラーを使ってお前のコンストラクトを作る。それからお前とジョニーの神経網を分離させる。おお、私もソウルキラーに。記憶痕跡を肉体に戻せばいい。いい。つまり俺を救う過程で俺を殺すってことか。お前の意識すなわち神経記憶痕跡はデータとして記録され、それ以外は消滅する。それ以外って？魂だ。私が名付けたわけではないが、ソウルキラーはその名の通りの働きをする。おいおい、冗談きついぜ。魂なくなっちゃうんかい。自分の体に戻るだけで何も変わりはしないんだろう。何もかも変わる。お前は分かっているはずだ。それしか方法はないみたいだな。だが巫女は私が作り上げた軍隊をもってしても突破できなかった。そいつらは所詮ネットの産物。そこが問題だ。俺たちは人間の部分で勝負する。そいつらと一緒に入り口を作ってやるよ。ジョニーは少し話を盛る癖があって。知っているっていうの。信用できないのは分かる。だが俺の言葉は信じてくれ。あんたを無事に巫女まで導いてみせる。いいだろう。人間の部分は信用に値するようだ。取引は成立か？ああ、巫女への生き方は任せる。私はローカルネットでお前を導くプログラムを用意しよう。おお。どうやって連絡すればいいんだ？電話かな。この BBS アドレスを使え。安全な通信回線だ。ブードゥーボーイズはどうすればいい？そのまま通してくれる。そういう約束だった。そういう約束？なんかあれかな、あの精神ハックしたのかな。もう完全にあのオルトの意識のしもべになっちゃったかな。うー、寒い寒い寒い。目覚めてこの冷や水はやめてくれ。温めてほしいよ。お、生き延びたのだな。おかげさまでな。おかげさまでな。我々を恨むの筋違いだ。我々の狙い、はい、シルバーハンドのコンストラクト、お前巻き込まれただけ。そういうな。俺をコケにするのがあんたらのやり方か。オルトに警告すべきかもな。私に説教する気か？説教しようと思ってんの？物足りない。他のラニオンにこんな機会はなさそうだしな。いい加減にしろ。向こうではオルトが守ってくれても、ここを仕切るの私だ。まあ確かにね。もう帰ろうと思ってたところだ。まあ倒すこともできるんだけど、別に倒す必要はねえでしょ。さあ、じゃあとりあえず一回外出て終わりますか。結構重要なチップいっぱいありそうだけど、また入ってこれっかな。ここ出ますよ。あの、で出たいのですが、で出口ここですか。出ました。ん、こっち行って。すげえとこ通されたなこれ。よし、ここを上がって、これ教会か。そっか、よいしょ。すまねえな。あれ、これってプラシュドだ。がっかりしてるんだろ。何がだ。俺を殺すことができなくて。俺決めることじゃない。ブリジットとオルトの取引は知ってるか？告げ口か。何も聞かされてないんだろう。チップのこともな。挑発か。その手に乗るとでも。そうさ。どうだ、聞いてるか？聞いてないみたい。がっかりしてるんだろ。あら、待って、しまった。違う違う違う。俺を殺すことができなくて。あ、トロフィー、忍者。レリックの動作不良。やばい。時間はないぞ。あれ見ろよ。あれ？どれ？どうした？一体何の話？言いたいことがあるならはっきり言う。何か思ってることがあるんだろう。お前がどんなやつなのか、それを知るために俺はずっとお前を観察してきた。
はじめはただの不運なやつだと思ってたが、しばらく見てるうちにお前の問題が分かったよ。薬を飲むってあるけど、お前はバットランズでは仲間に守られ支えられて生きていた。だがナイトシティじゃ何者でもねえ。せいぜいスカベンジャーを襲う程度の下っ端傭兵だ。俺の過去に詳しいんだな。ま、記憶の断片を見たからな。お前も俺のを見たんだろう。まあな。何なんだこのチップ。人が混じり合うなんて信じられない。このチップのせいで俺の人生は無茶苦茶だ。俺じゃなくてチップのせいでよかったよ。もちろんお前にも嫌気はさすが、命が脅かされることの方が重大だ。別の誰かになって死んでいく、それほど理不尽な運命もないよな。死が怖いのか。チャンスを無駄にするのが怖いんだ。アラサカタワーみたいに。俺はこうやって戻ってきた。決着はまだついてねえ。決着つけたよね。お前はアラサカを倒したい。徹底的に。片や俺は生き延びたい。どちらも明確な目標があるわけか。しかもその二つは同じ直線上にあるってわけだ。お前が見越しで命をつないだ後、俺はそいつを破壊する。そうか。結局その話に戻るんだな。見越しを見つけてシステムを破壊する。分かった。俺が荒坂を倒したい理由を説明してやる。だが一度しか言わない。いいか、頼む。どうぞ。企業は農民から水を奪い、しまいには土地まで奪っちまう。ナイトシティは破れた夢、打ち砕かれた希望、そして巻き上げられた金を燃料に動くいびつなマシンだ。企業は俺たちから全てを奪い去り、うろうろしてる。ついには魂までもな。確かにね。その通りだ。反論の余地はない。 D、 俺はな、資本主義が気に入らないとか、古き良きアメリカを取り戻そうなんつって戦争を仕掛けたんじゃない。これは手に負えないとこまで暴走したシステムに抗う民衆の戦い、増大するエントロピーに抗う戦いなんだよ。わかるか。ちょっとわかんない。奴らの暴走を止め叩きのめすためなら何だってする。殺す必要がある奴がいれば殺し、お前の体が必要なら遠慮なく奪ってやる。どうしようもない気持ちが。できなくてもいつかわかるさ。そうかい。よし。さあ、ではクリアしましたが、まだリリックの調子が。まあでも見越しに行かないといけないっていうのは分かったけど、これ待って、治るのかな、このレリックの動作不良。いつものやつかな。薬飲んでないからな。ではちょっと待ってね、ジャーナル確認して。あ、消えたね、メインジョブ1個。ああ、でもやっぱ続けていかないといけないんだよねこれ。で、他のカーディーラーじゃなくて、ああやっぱそうだ、新しいジョブがうんぬんって言ったのはクリアしたってことか。はい。というわけで、じゃあ次回またメインジョブやっていきますかね、これ。どっちがいいかな、竹村の方にすっか、次回は。いや、ヘイマンだな。竹村最後にしたいな。とりあえず次こっちにしようかな。はい。というわけで、じゃあ、ちょっと長々お送りしましたが、今回以上にしたいと思います。また次回ね、続きからやっていきますので、よろしくお願いします。では皆様ご視聴ありがとうございました。またね。